どうも、静岡県住みます芸人藤彦です。さあ本日は、静岡県は駿島郡清水町に来ております。本当だったらねこの後ろに綺麗な富士山が見えるんですけども、夜も更けてまいりまして、本日は見えないという形でございますが、この後は絶品うどんご紹介しますので皆さんお楽しみに。ここ静岡県清水町は国指定天然記念物である柿田川の様子を見ることができる展望台や自然公園があります。柿田川湧水という湧き水が見れてパワースポットとして有名な場所ですが、その清水町にあるお店、 JR 三島駅より車で12分ほど行ったところに絶品うどんのお店ができてますよ。着きました。本日皆さんにご紹介させていただきたいのはこちらでございます。2代目天満さんでございます。いやここはねもう地元の方に愛される、いやー例のものがあるんですよ。もう絶品うどんを皆さんに早くご紹介したいので、ちょっと早速中の方に行きたいと思います。こちらです、行きましょう。そう、早速、中の方に入らせていただきまして、座らせていただいております。本日ご紹介いただきます天満さんのオーナーさんです、浅木さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。いやもう大人気でね、まあ地元の方々はもうみんな知ってるんですけども、天満さんといったらあのメニューですよね。ちょっと早速あちらのメニューをご用意していただいてもよろしいですか。はい、わかりました。よろしくお願いします。さあ、楽しみですね。もうそろそろ出来上がると思いますけども、待ってみたいと思います。はい、来ました。うわー、見てください。こちらです。さあ、それでは早速食べさせていただきたいと思います。いや美味しそう。ちょっといただきます。こうつけてですね、このつがねよく絡むんですよ。これでいただきます。めちゃくちゃ美味しいから、これもたまんないですよ。このもつとかのね旨味がこのだしの中に凝縮されてて、うどんによく絡んで、もうずっと吸っときたいみたいな感じなんですよ。これはうまいですよ。濃いなっていう感じじゃなくて、あのもつ鍋とかのあとのこの締めの感じをもういきなり食べれるみたいなもうその締めの感じをいきなり食べれるみたいなうどんの替え玉もらおうかなと思ったぐらいだったもん。でこうよく絡むのよね、ちょっとピリ辛にしてあって。今おうどんを食べ終えましたが、実はですねこちら昼営業、もしくはおかみさんと仲良くなるとこちらのご飯がついてきますこれをですね、まあこの中にそのまま入れてもいいですし、こっちの方に器の方にこうもつ汁をこっちの方に入れていただいて、ちょっとずつ食べるのも美味しいですし、そうやって食べていただければいいかなと思います。ご飯をですねこうするでしょ、でここにつけるでしょ、こうつけてこうつけて、これでいただきます。めちゃくちゃうまい。さあめちゃくちゃうまいやん。そりゃこれもうたまらんやん。お客さんの中でこれ余ったこのだし汁、あのタッパーに入れて持って帰っていいですかって言った方おられるらしいですよ。
さあそれでは杉さんにいろいろ伺っていきたいと思います。よろしくお願いします。いやもうこの美味しさの秘訣、はい、ちょっとまあなんか企業秘密だとは思うんですけども、うん、あのもつつけうどんこれなんでこんな美味しいのかなっていう、うん、ちょっと教えてもらってもいいですかこれ、はい、そうですね、国産の牛ホルモンを使ってるんですけど、うん、そのもつに負けないぐらいのスープにするために味噌とごまを大量に使って、うん、で辛みをちょっと足すのに普通の辛さじゃなくてあのちょっと甘みの強い唐辛子を使ってるのが特徴だと思います。もう割とヒント全部言うてくれてますよ秘伝のタレなんですよ天満の割と言ってくれました、ね、いいんですかそこまで言っちゃって大丈夫ですなあね、この絶妙なバランスを取ることがなかなか難しいですから、これが大人気でね、で正直ね天満さんね他も美味しいのいろいろあるんですよね、はい、天ぷらも、はい、そうですね、天ぷら、まあ、創業当時からあの天丼のタレを継ぎ足しでずっと使ってるんですけれども、で、まあ、天ぷらはあの粉から全部こだわってやってますので、あのエビ天丼から、はい、まあ、野菜の天丼までいろいろあります。でね、もう食べたくてですね、この取材の打ち合わせも兼ねてこの間来たんですけども、ごめんと今日天ぷら全部出ちゃったんやということでね、この間食べれなかったんですよね、はい、申し訳ない。いやいや全然いいです来るたびにちょっとメニューが増えてたりもするんですけど、なんか新メニューとかも考えてたりまたするんですか。はい、一応今冬季限定で、牡蠣の鍋焼きうどん、こちらも国産の牡蠣 の鍋にこだわってやってますので、ここ最近やっぱ寒くなってきたので、あの鍋焼きの中では一番出てると思います。もうそれはもう精もつきますし、ぜひぜひこちらの方に食べに来ていただきたいなと思っております。はい、それでは2代目天満さんの情報はこちらです。それでは皆さん、2代目天満さんでお待ちしてます。